さんこんにちは、ペリューディスタ小澤です。今日はですね、前半戦最後の FC 東京さんの鹿島戦の取材にやってきたんですけども、 FC 東京といえばこの人ですよね。いや、そう、いや、どうも、はじめまして。 FC 東京を応援してます YouTuber、コアロンと申します。よろしくお願いします。いや、僕の最近で言うと会いたかったリスト13位。いや、ちょっとリアルな、まあ、いや、嬉しいです。小澤さんの13位は本当に嬉しいです。会いたかった、会いたかった。ありがとうございます。いや、嘘ですよ。はい。上位にランクしてます。いや、ちょっとご連絡いただいた時、本当に僕なんかが、はい、出ていいんですかって言っちゃったんですけども。趣旨としては私 FC 東京さんの公式のチャンネル、福西崇さんと一緒に出させていただいて、最近 FC 東京の試合も、まあ、今シーズンは全部チェックしてるんで、まあ、ちょっと違う角度から、まあ、多分自分のチャンネルだと普段 J リーグ見ないとか、YouTube は見るんだけれどもっていう方多いと思うので、はい、今日はコアロンさんの、まあ、僕はずっとねフォロー班って言っちゃってたんで、いや、逆に美味しかったですよ。はい、僕の視聴者間で非常に話題になってました。もうそれ以降ずっとコロハンコロハンと呼ばれてました。ということで今日はコロハンでいきたいと思います。はい、コロハンです。よろしくお願いします。今日はですね、コハロンさんがなんで FC 東京の、まあ、ずっとこうやってわざわざアウェーも含めてでしょ、はい、全部行って YouTuber として活躍されてるのかっていうところをちょっと聞きたくて、はい、そもそも FC 東京を好きになるきっかけはどういうきっかけだったんですか。はい、これが小学生の頃に、うん、FC 東京の小学生の頃に FC 東京が地域でやっていたサッカー教室に通っていたことがきっかけでして、サッカーやってたんだ。一応小学生の時だけやってました。はい、それ以降ちょっと卓球にちょっと入れ替えて、卓球なんだ、はい、このサイズで卓球なんだ。そうなんですね、ちょっと腰痛めたりあったんですけども、はい、まで、その頃まだ FC 東京が1999年ぐらいちょうど J1 にまだ上がる前だったんですね。 なので、サッカー教室のこの生徒にも今チケットを配って、よかったら見に行ってくださいっていうので見に行ったっていうところが応援するようになったですね。もうじゃあその頃からこのアジスタには通ってんの。そうですね、はい、まだちょうどまだその頃アジスタまだできてなかったので、あ、そっかそっか、駒沢のオリンピック記念公園のスタジアムとかそういったところで試合をしてた頃ですね。はい、そこから今のこうやって FC 東京の魅力とかね、スタジアムの魅力、はい、スタグルも含めて、はい、大体いつも女の子捕まえてる。いやちょっと本当にこの格好するだったら変なやつみたいになっちゃうんで。そんなことないです。その YouTuber としての そのご活躍も、ね、拝見してますけども、どういう経緯だったんですか、ここまでに至るまでに。それで言うと、まずは、サッカーっていうところではなくて YouTuber を始めたっていうのが先にありまして、それは友人のちょっと結婚式がきっかけなんですけど、はい、僕の友人が結婚式をするっていう際に、新郎と新婦の馴れ初めの VTR を、まあ、余興で撮ろうみたいな話になりまして、僕が演者で、うん、今の僕の相方ですね、うん、が、まあ、編集とか撮影でやったんですね。でそれを見た新郎が、まあ、余興の VTR すごい良かったから一緒に本格的にやらないかって声かけてくれて、そこから YouTuber としての活動がまず始まったんです。なるほど、はい、その時の始めた頃のテーマは、はい、今みたいにゲーム実況、いや、もうなんていうんでしょう、全身タイツでとりあえずいろんな街に繰り出してちょっとチャレンジするみたいな。あ、そういう系なんだ。はい、だからコンセプトとしてもあったのは、今残ってるのは全身タイツだけです。はい、でそこからなんで、はい、せっかく自分が見に行ってるし好きだし、はい、FC 東京魅力伝えたいなっていう気持ちでやったんですか。はい、そうですね、それこそ今言ったようなチャレンジ企画とかいろいろやったんですけど、うん、まあ、なかなか反応も正直良くなくて、僕もその相方もやっぱりサッカー J リーグっていうのが、はい、共通で好きなことだったので、やっぱり自分たちが好きなことをこう表現した方が反応もあるんじゃないかっていうことで、そこから FC 東京が J リーグを応援するような動画を上げ始めた。それがどれぐらい前ですか。はい、それが2017とかそれぐらい、5年前で初めて上げたのはそれぐらいからですね。5年もやってるんだ。はい、最初はでもそんなに、じゃあ FC 東京にやり始めたかって反応はないでしょ。そうですね、そこから徐々に積み上げて、はい、今はどうですか、もう FC 東京、さっきもなんか写真撮ってくださいって、はい、選手よりも人気者。いや、そんな、そんな選手に怒られちゃいますよ。全然そんなこと、今格好がこんな格好なんで、はい、まあ、でも最近やっぱりスタジアム歩いてて嬉しいのは、コアロンさんがきっかけで FC 東京とか J リーグ見に来るようになりましたって声かけてくださるのは本当に嬉しいことですね。僕なんかのチャンネルは多分本当にサッカー好きで戦術的に見たいとか、海外のサッカー好きな人から入ってくれると思うんだけど、はい、僕は今最近本当サッカーファンを増やしたいんで、いろんな角度からで、戦術知らなくてもサッカー楽しいよねとか、はい、J リーグって近くにあるから見に行けるよねっていう人を逆にうちのチャンネルにも来てほしいなと思ったんで、はい、
ね、小春さんに来てもらったんですけど、はい、そういう意味では今その FC 東京を伝えるっていう意味ではどういう FC 東京の魅力を伝えたいと思ってやってますか。今はあの試合以外のところでの魅力を伝えられるっていうのが特に僕ができることかなと思っているので、まあ、スタジアムの周りのスタジアムの周りのこう青岡パークっていうところ、スタジアムグルメだったりとか、あとは最近で言うと特にこうミクシーさんが経営主体になって、はい、試合前の演出とか、うん、DJ さんが入ってるとすごい凝ってるので、そこも結構できるだけ動画に収めるようにしたりとかっていうところで、サッカーだけじゃなくて、あのスタジアムに来るって体験全て楽しめるものなんだよっていうところをできるだけ動画で伝えたいなと思ってます。はい、バランさんが考える今の FC 東京の魅力、はい、まあ、まず今季のチームの魅力どこですか。チームの魅力はでもやっぱり主導権をこうちょっと自分あんま戦術とかあれなんですけど、まあ、やっぱり自分たちが、主導権を握って試合展開しようとすることに、うん、チャレンジしているっていうところが、まあ、今までのサッカーとはまた違った面白みがあってすごい魅力的だなと僕は感じてます。クラブとしてはどうですか、変わりましたか、はい、ミクシーさんが入ってだいぶ変わったかなと思いますね。はい、その演出とか見せ方以外にもなんか具体的に変わったとかありますか。そうですね、結構それこそなんて言うでしょう、そのプロモーションというかお客さんを集めるっていうところの意味でも、例えば最近でやったの VTuber の永瀬さんという方がいらっしゃるんですけども、そういった方とコラボして新しい客層に対してライブ配信してたもんね。はい、ありがとう。すごいじゃん、僕まだ呼んでもらってないよ。いやぜひその小沢さん来ていただけるんだぜひよろしくお願いします。あとは今日ちょうどやってるんですけど、はい、パークで TikTok とかでこう若い世代の話題になってる方のライブとかっていう形で、特にこう若い層へのアプローチみたいなところは小さいのでより力入ってるんじゃないかなと。だからこそ、ね、コハロを使おうみたいな感じで、はいはい、いきなり呼ばれたんでしょ。そうですね、はい、いやいや僕としてはとてもありがたいです、うん、はい、あとやっぱ今シーズンそのスタジアムの中での動画とか SNS に上げていいっていう解禁は大きいですか。やっぱりもうそれは活動当初の頃から、うん、どうしてもその悩みの部分ではあったので、うん、やっぱスタジアムの中の、うん、まあ、応援の雰囲気とかって、はい、本当に大きな魅力の一つだと、そこも J リーグさんがそういうルールを、まあ、緩和してくれたのはありがたいなと思います。はい、最後に FC 東京のサポーターの魅力とかどうですか。サポーター、いろんなこうクラブ待ってるじゃないですか、はい、FC 東京サポーターの魅力ってどういうところですか。でもやっぱりこう辛い時でも、うん、なんだろう、明るくポジティブに支えようっていうような雰囲気があるのが FC 東京サポーターの特徴だし、今年はそこが誇りかなと思いますね。じゃあまあ結果出なくても、うん、もう大丈夫大丈夫明るく行こうよっていう感じなんだ、はい、あんまりこう罵声を浴びせたりブーイングしたりしない。ほぼあんまりないですね。模範的だね。模範、まあ、的ってあれなんですけど、なんかもうそこも降格してしまったことが、うん、まあちょっと前に、まあ、ちょっと前にだいぶ前にあったんですけど、うん、その時もまあじゃあ1年ちょっと J2 楽しむぐらいの気持ちでやろうよっていう風な、うん、それぐらい、まあネガティブではなくてポジティブにチームを支えようっていう雰囲気があるのがすごい好きです。もう一つだけちょっとすみません聞いていい、はい、まあ、せっかくなんでこのチャンネルでまだ J リーグとか FC 東京の試合見に行ったことがないっていう人もいると思うので、はい、まあ、僕も伝えますけども、小原さんからぜひ J リーグアジスタにこう足を運ぶことの意義を教えてください。はい、やっぱり J リーグの魅力は身近なところとかこの近いところで、サッカーを含めたこういろいろ楽しめる、うん、場所がある、うん、でそれをたくさんの人と共有できるというところがやっぱスタジアムの魅力だと思いますので、ぜひ皆さんも一度足を運んでみてほしいです。ぜひね、はい、アジスタに来ていただいて小春さん見つけたら写真でもサインでも狙ってみてください。はい、ぜひ選手より有名なんで。いやあのコロハンと声かけていただければ。はい、ということで今日は、コハロンさんに来ていただきました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。